はいどうも皆さんこんにちは、 TI からのプライスと申します。さあ今回の動画なんですけども、これまでですね SBMM このスキルベースマッチメイキングに関して約3年以上ですね、多くのユーザーから何かしらの不満っていうのが飛んでいました。でこちらの SBMM に関しまして、なんとですねリスポーン公式のツイッターから今後これに大規模な改変が到来する可能性が発表されまして、これが現在全世界で話題となっております。で今回のこのスキルマッチングの変更の概要なんですけども、これ先に話してしまうとですね、より多くのプレイヤーがより多くのキルを狙えるといった、そういった革新的なシステムとなる可能性があるんですね。ということで今回はですねこのシステムの概要、そしてじゃあ具体的にこれが到来したとして今後何が変わっていくのか、これについてね今回こちらの動画で詳しく話していこうと思います。それでは今回の動画タイトルといたしましては、 SBMM についてついに大規模改変、運営がテストを実施していた件ということで、これもですねなんとすでにですねテストが実施されていたんですけども、これに関しましては今回詳しく話していきます。ではまず1つ目、今回の発表の概要ですね。でこれまでカジュアルランクマッチにおける SBMM、 これスキルベースマッチメイキングは多くのプレイヤーから不満が出ておりまして、その影響でマッチを円滑に進めることすら困難な状況もただ発生していたわけですね。でこちらに関しましては以前の動画でも話したんですけども、例えばですねゴールド帯でプレイしていてもプレデターとマッチする、またはですねカジュアルで自分が例えば柔軟レベルにもかかわらずマスターと同じマッチに入れさせられてしまう、こうした現象っていうのが多々相次いでいたわけですね。でこれに関しましてはシーズン3から徐々にプレイヤー間で話題に上がるようになりまして、これ現在がこの SBMM が完全に壊れているといった見解を投稿するプレイヤーも母数を増しているわけですね。でそんな状況の中でリスポーン公式はとある投稿をツイッターにて行いまして、これが現在全世界で話題となっております。でこれがですねその投稿なんですね。でこのグラフとともにリスポーンの発表があるんですけども、このグラフとこの発表っていうのを今から詳しく話していきます。でリスポーン公式、連休中にいくつかのテストを実施しました。 APEX のマッチメイキングテストを実施し、よりバランスの取れたマッチを作成しました。より多くのキルを達成できるようになり有望な結果が得られています。今後もモニターを続けブログでより多くの洞察をお伝えしていきますというふうにここで投稿したんですね。でこれがですね実際のグラフなんですけども、このグラフですね先ほども言ったようにピンクの線がテストを実施した地域でのグラフですね。でこれですね横軸が日付、そして縦軸がですね1キル以上を獲得したプレイヤーのパーセンテージなわけですね。でこれなんとですね12月の12日からすでにテストが始まっていたらしくて、でこのリージョンについて、この地域についての詳細はまだ明かされてはいないんですけども、このリージョン A、B ともにですねこれ特に変化がないんですね。これパーセンテージとしては1キル以上獲得したプレイヤーが少ないような状態だったんですよ。しかしこれピンクの線見てもらえればわかるんですけども、このテスト、このスキルベースマッチメイキングが変えられた地域においてはですね一気にキルを獲得できるプレイヤーが急上昇しているわけですね。ただ1個よくわからないのが、これ縦軸のパーセンテージの値っていうのが一切書かれていないわけですね。だから果たして何パーセント上昇したのかっていうのが全くもって不透明なんですよ。これがちょっとよくわからない点なんですけども、しかし現状ですねしっかりこのリージョン A、B と比較してこのテストリージョンの方は増えていることがここでわかります。でこれに関してはですね運営の社員も多く反応しておりまして、この変更に対してこのような投稿を付け加えております。で例えばですねハイドアウトの人だと私のヒーローサミーとチームがまたやってくれました、新しい SBMM は私がとても楽しみにしていたものですと、ここで期待感をあらわにしているんですね。じゃあこのサミー氏は一体どのような見解を出しているかって言いますと、サミー氏もうすぐ新しい SBMM が到来するというふうに投稿しているんですね。またサミー氏はこの他にも、これはどの地域でランクマッチは関係しているのかという一般ユーザーの質問に対して現時点では答えられないとしておりまして、これがですねカジュアルの可能性もあればランクマッチである可能性も残されている状況であるんですね。ここはまだ不透明な状態です。でこれに対しては一般のプレイヤーのみならず多くのプロも反応しているんですけども、これまで SBMM に対して行われた変更っていうのがうまく機能していなかったという点も相まって、この投稿に対しては半分が賛成、そしてその半分が懐疑的なコメントを残
しています。というのもですね、シーズン3で行われた SBMM の変更では完全に同レベルのプレイヤーを同じマッチにて戦わせるシステムが採用されまして、これではランクなのかカジュアルなのかわからないといった声が当時相次いだわけですね。そして現在ではあまりのランク差によって逆にバランスが取れていない状況が続いておりまして、ここをどのように解決するのかが注目されていました。そのためですね、今回はこの変更が一体どういったものなのかについての考察も今から行っていきます。でもしねこれに関して、今後これで改善したらいいとかね、またどうせいつものことだから改善しないだろうとかね、そういったコメント何かありましたらコメント欄にお書きいただければ幸いです。ではね、次に2つ目、予想変更内容ですね。で今回サミー氏このようなヒントを残しておりました。サミー氏、別れたレベルの人々をそれぞれグループ化することは私たちの目標の一つですというふうにコメントを同時に残しておりました。でこの別れたレベルの人々をそれぞれのグループ化にすること、これが運営の目標なんですね。ということはつまり可能性が3つ考えられます。でまず変更可能性その1、直近の KD の値差が 0.5 程度のプレイヤーで、これに関しましてはですね、同じような実力のプレイヤーが KD の基準によって同じ括りにされる可能性があるんですね。でこの KD の値で見るのであれば、おそらくですね実力がめちゃくちゃ乖離するという現象はないわけですよ。でまずこれが可能性その1ですね。そして可能性その2、ランク差が2ティア程度のプレイヤーですね。でこれなんですけども、要するにどういうことかって言いますと、例えば自分がプラチナ4だった場合はですね、上の場合だとプラチナ2、そして下の場合だったらゴールドの2、この2ティア差が離れているプレイヤーが同じマッチに入れさせられるんじゃないかという点なんですね。でこれに関してはですね、先ほど言ったように以前シーズン3ではですね、これほとんど同じようなスキルを持ったプレイヤーっていうのが同じマッチに入れさせられていたんですね。ただここのですね基準っていうのを若干曖昧にした上でこの変更が実装される可能性もあります。そして可能性その3、プレイ時間数が近いプレイヤーですね。でこれに関してはですね、実力が完全に均衡になるかどうか全く断言できないんですけども、しかしこのプレイ時間が近いプレイヤー、このプレイ時間はですね EA の方で完全に記録されているわけですね。そのためこのプレイ時間数によってこのプレイヤーが分けられる、そうした可能性も考えられます。で現状ですね、この1、2、3、この3つの可能性が考えられるんですけども、もしね皆様なりのこれ以外の可能性何か考えつきましたらね、コメント欄にお寄せいただければ幸いですっていう話でした。でこんな感じでですね、今後 SBMM の大規模改変が到来する可能性がありまして、なんとこれはですね直近もしかしたらスプリット2においてですねこれが実装される可能性があります。ですのでこれがですね具体的な内容判明しましたら、また新たに動画にてお伝えしていこうと思います。でもし今回の動画参考になった、またはこれ楽しみって思ってる方いましたら、ぜひともねチャンネル登録と高評価の方よろしくお願いいたします。それではこちら TI からのプライズがお送りしました。また次回の動画でお会いしましょう。今回も最後までご視聴ありがとうございました。最後の最後で勝てないのか、起こし始めた。あ、目の前が暗くなっていく。あ